気乗りしないまま編集作業を続けていると、長戸がやってきた。よ、読書に来たのか。違う。珍しいこともあるものだ。春日の周りで起こる珍事が、いつもこれくらいの珍しいことで収まってくれると助かるのだが。あなたに頼みがある。頼み？すでにお馴染みになりつつあるデジャブを感じた。そうだ。確か前にもこんなことがあった。だからおそらく長戸が次に言うのは、付き合ってほしいだ。また占いの練習か？これからゲームをプレイしてほしい。ゲーム？俺は予想外の単語に面食らった。ゲームってあれか？小泉お得意のボードゲームでいいのか？それではない。ザ・デイ・オブ・サジタリウス。それって、コンピケの連中が作ってるパソコンゲームか。過去に彼らが完成させたもの。現在、サーバー上に格納されている。へえ。それでそのゲームを俺にプレイしろっていうのか？そう。でも、どうして俺にプレイさせたいんだ？調査したい。調査？ザ・デイ・オブ・サジタリウスをか？長戸は沈黙したまま俺をじーっと見据える。いつもの無表情なのだが、俺にはどことなく困惑しているように見えた。理由は聞かない方がいいのかもしれない。まあ、プレイするだけなら俺は全然構わないぞ。編集作業にも煮詰まっていたところだしな。そう。で、どうやってプレイするんだ？コンピケンに行けばいいのか？行く必要はない。ここの端末から彼らのサーバーにアクセスし、オンライン対戦を可能にする。端末の環境設定を変更する。へえ、そういうことするのか。じゃあ、このパソコンを今からいじるのか？席、変わった方がいいか？いい。そこにいて。そう言うと、長戸はポケットから何やらケーブルを取り出した。なんだそれ。LAN ケーブルと呼ばれるもの。このパソコン、ネットにはもう接続されてるぞ。必要ないんじゃないのか？その端末を接続するためのものではない。そう言いながら、ケーブルの一端をネットワークのハブへと差し込む。しかしこのパソコン以外に、ネットに接続するような機械はないだろある。う。何なんだ？私、当該端末と対象端末のネットワークへの接続を確認。障害なし。対象端末の環境変更を開始。長戸がそう言い終わるか終わらないかのうちに、俺の目の前にあるパソコンのディスプレイの中で、たくさんのウィンドウが開いたり閉じたりし始めた。唖然としてその様子を眺めていると、5秒ほどでそれは終わり。変更完了。長戸？何をやってるんだ？私自身をネットワークに接続している。このパソコンみたいにネットワーク端子があるのか？手のひらに？どこにでも作成は可能。だが、あなたが見た時に最も違和感がないのは手のひらだろうと判断した。なるほどな。例えば、頭のてっぺんや耳の穴や口の中にケーブルを刺すことだってできるが、それじゃあんまりにも人間離れしすぎて見えるってことか。まあ、とにかく、お前はネットワークを通して、このパソコンの環境を変更したわけだな。そう。ゲームの準備も完了した。いつの間に立ち上がったのか。ディスプレイはゲームのスタート画面になっている。デカデカと The Day of Sagittarius の文字。その下には Press the Enter Key という言葉が点滅中だ。俺と長戸が対戦するってことか。そうではない。私はあなたの補佐をする。ってことは対戦相手は、
すでに待機中。それはコンピケンのやつらなのかという質問を俺が発するより先に長戸はきっぱり言った。できるだけ追い詰めて。こいつにしては珍しく挑発的なセリフだ。任せろ、やるからには勝ってやるさ。再びランケーブルを握る長戸。スタンバイ OK のようだ。俺はエンターキーを押した。ようやく終わった。負けたら団長様に何言われるかわからないからな。敵個体の思考回路に接触完了。当該空間形成プロセスの解析を開始する。ん？何か言ったか、長戸。なんでもない。そうか、ならいいんだが。よし。対戦相手もなかなかの強さだったが、俺は勝利を収めることができた。長戸、これでよかったのか？長戸？この距離で聞こえないことはないと思うが、長戸は呼ばれて初めて気づいたようにこちらを向き、ゆっくりと瞬きをした。不意に、俺の目の前のディスプレイの中で、再びいくつものウィンドウが開いて閉じてを繰り返す。それが終わると、端末の環境設定を初期状態に戻した。え？もういいのか？いい、調査は終了した。そうなのか、これで満足したんだな。長戸は何も言わずにケーブルを片付けて出て行った。満足したって意味なんだよな、あればきっと。だがこの時の長戸の沈黙が何を意味するのか、俺はその後知ることになる。確かな痛みとともに。とりあえず編集作業を再開してみたが、前例に抗うことなく全く進まない。ここまで進まないと、むしろ清々しい気持ちになってくるな。すがすがしさついでに物質の空気でも入れ替えるか。なんだこれは。廊下にはこんもりとどんぐりの山が出来上がっていた。ちょうど良いところで出てきたな。アミセン、このどんぐりはお前か？その表現は不適切だ。このどんぐりを集めたのは私だが、このどんぐりが私かといえば否だ。そんなことはわかるわ。なんでこんなに集めてるんだ？君への礼だ、昼時のな。昼時？もしかしておにぎりのことを言っているのか？いかにも。昼時私におにぎりを渡す君の顔は実に団長の様であった。故に少々の礼を考えたのだ。団長って、それは言い過ぎなんじゃないか。俺はおにぎりぐらいでそんな顔をしていたのだとしたら、むしろそっちの方が団長の思いだ。で、
なんでどんぐりなんだ？以前君の妹が熱心にどんぐりを集めていたのを目撃したことがある。兄である君も興味があるかと思ったのだが、残念ながらどんぐり拾いに夢中になる時期は卒業したよ。でも礼をしようなんて、こいつも可愛いところがあるじゃないか。気持ちだけ受け取っておく。ありがとな。にゃあ。せっかくだ。このどんぐりは妹が文化祭に来た時にでも渡してやろう。その文化祭がいつ来るかは不明だが。さかなくさかな、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。今日もいいことがありますように。